さて、準備はよろしいですね。うん、いつでもバッチ OK だよ。お姉ちゃん、そんな元気いっぱいに。ネプテヌ、どっか行っちゃうの？そうですわね。でも、ピーシャちゃんには私がおりますから。ネプコ、少しは空気読みなさいよね。ネプネプ、嫌です。私、そんな…ほら、みんな寂しそうな顔してるし。わかってる、わかってるよ。こういうシーン二度目だし。でもこの手の雰囲気、私本当苦手で。前の時みたいにネプギアが全てぶち壊してくれるって奇跡も期待できないし。それはもう忘れてよ。すみません、私のせいで。いえ、元はといえば、向こうの私がネプテューヌさんをこちらに送ったりしたから。あなたも謝りすぎ。いい加減鬱陶しいわ。ごめんなさい。もう気が早すぎるわよ。あなたたち、まだ帰れるかどうかだってわからないんだから。そんなこと言われても。ネプちゃん、ネプネプ置いてっちゃ嫌です。ミーもやだ。ベルベルよりネプテルがいい。そんなピーシャちゃん、まあ、みんな抱きつかないで。私には誰も抱きついてくれない。慣れたもん。さあ、イースーさん、早く光の道を作りましょう。時間がもったいないですから。ネプギアさん、強くなられましたね。なりたくてなったんじゃないですけど。それではネプテューヌさんも準備を。きちんとお別れをする時間も差し上げられなくて大変申し訳ありませんが。いいよ。バドルンは分かってくれてるもんね。わかってるけど、やっぱり寂しいよ。私はわからないです。ネプネプがいなくなるなんて嫌です。ピーもやだ。コンパ、ピーシェも、あんまりネプコを困らせるんじゃないわよ。私だって我慢してるんだから。まったく。だからまだ帰れるかどうかわからないって言ってるのに。そういうあなたも少し涙目になってるわよ。なってないわよ。これはその、そう、さっきあくびしたからね。あくびをしたのなら涙目を否定することはないんじゃないかしら。お姉ちゃん、寂しいだろうけど、私たちは帰らないといけないんだから。わかってる。イース、お願い。ネプちゃん、ネプテーヌ、ネプテーヌ。では始めます。お二人は集めたシェアを放出するようなイメージを。はい、こうかな。放出、オーラを出す感じかな。死んでる時間はないでしょ。早く行っちゃいなさいよ。お気をつけて。こちらの世界と
ピーセちゃんのことはどうぞ私にお任せを。ネプテヌ、行っちゃやだ。元気でね。うん、みんなも今までありがとね。しなさいよね、ネプギア。こんなのってありなの？お、また落っこちるのかと思ったけど、普通の地面だね。ここがネプちゃんの世界なんだ。うん、ようやく帰ってこれたよ。まさかプルルンと一緒にとは思ってなかったけど。私もびっくりしてる。この展開は予想外だったな。さすがプルルンと言うべきか、あるいはさすがネプギアと言うべきか。いたわ、あそこ。ネプギアー、ネプテーヌちゃん。お、この声は。あー、本当に帰ってきたんだ。うん、ただいま、久しぶりだね。ただいま。え、ネプギアちゃんじゃない？この人って確かブルルートさん。ブルルンはただいまじゃないでしょ。そうだね。はじめまして。それとも久しぶり？どういうこと？ネプギアはどうしたのよ？ね、それはその、ということがあったのさ。はあ、もう何やってんのよ、あの子は。やっと帰ってくると思って楽しみにしてたのに。ネプギアちゃん、会えないの？プルオ、ごめんね、私のせいで。あ、いえ、別にプルルートさんが悪いわけじゃ。いや、十兆吐くプルルンが悪い気がするけど、まあ来ちゃったものは仕方ないってことでさ。ほら、プルルンも元気出して。よろしくね、ユニちゃん、ロムちゃん、ラムちゃん。はい、私の方こそよろしくお願いします。なんかドロそう。大丈夫なの、この人？怖くない？怖くないよ、ニーパー。
はりブルルートさんが来てしまったんですね。おー、インスンまでお出迎えに来てくれたんだ。お久しい。あー、本当に大きい。一度ならず二度までもこのような失敗を。やはり私には次元をつなぐなんて大それたことは。すごいへこんでるし、もうほらほら、いつも悪くないんだから元気出しなって。そうだよ、悪いのはギアちゃんなんだから。さらっと責任を全部押し付けたね。とにかく落ち込んでる場合じゃないんでしょ。あ、そうでした。早くお姉ちゃんたちの応援に行かないと。ネプテューヌちゃんたちが来るのは待っててあげたんだからね。急がないと大変。ああ、そのいっぺんにマックス立てられても。皆さん落ち着いてください。まずは私から状況を説明しますから。先ほどもお話しした通り、プレネテューヌの街は壊滅的被害を受けています。それで女神の3人には先に向かっていただいてまして。ちゃんとかコンパとかは町の方々の避難誘導をお願いしています。そして候補生の方々はネプテューヌさんとネプギアさんの帰還を待って合流してから向かうという手はずだったのですが。すっかり私が来ちゃったんだね。のんきに言わないでください。まあまあ、それなら問題ないんじゃないかな。ブルルンなら戦力的には問題ないし、いや、戦力的な意味だけで考えたらネプギアよりはるかに頼もしいかも。褒めすぎだよ。ネプギアよりこの人そんなに強いんだ。本当に？全然そんな風に見えないけど。やっぱり怖い？それはすぐにわかるよ、ブルルンが変身したらね。戦力以外のことでは問題が山積みな気もしますけど、確かに今はそれを気にしてる場合ではありませんね。帰ってきて早々で申し訳ありませんが、急いでプラネテューヌの市街へ向かってください。任せといて。やっぱりこの国は女神である私が守んないとね。おー、私も頑張る。やっぱり強そうには見えないんだけど。